スティックに触ってません、はい、触ってない、はい、木には当たらないです、ね、あの実際の馬もね自分で木に当たる馬ってのもあんまりいないと思う当たらないもんね、はいはい、そういうところを今回そうするとこれで手が空いたので馬上でいろんなことができるわけですよ ね、はい、ねカメラも自由にこうやって回せますしカメラ回したり、ね、こう剣を振るなんてことは普通にできますけどあとは基本はやっぱり矢です ね、 ですねこれでゆっくり狙える、はいはい、ちょっとこの矢で、ね、狙える敵のいるところに行ってみましょう、はいはい、虫とかもいいねいますねリンゴが鳴ったりしてたよねこの間ね、はい、それを取ってリンゴを食べたりしますねこれ怪しいですねダンジョンの入り口が近いのかな、ね、みたいなそういうところにはだいたいこういう人たちが会いたいねやっぱりねよし会いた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 よしおーしとカシャーンって言ってますけどはいこれがあのちょうどいいところに当たって敵にダメージを与えた与えるよっしゃー気持ちになってこういう時は馬の上からなんかお、はい、飛べるんですよね飛んでこの間に弓を打ちます馬の上から飛ぶとスローモーションになるね、はい、スローモーションになりますこの間にお、狙いやすくなった、はい、で目的地までどれぐらいあるんですかねあとそうですねまだもうあと 4,5 分かかってしまうと思うんで来年発売大丈夫ですよね、はいはい、大丈夫ですあのみんな頑張って作ってますんで、はいはい、それより宮本さんあのスターフォックスの方はどうなんですかえじゃあスターフォックスそうきますか、はい、スターフォックス全然大丈夫ですよ、うん、すごいですねすごいきっと、うん、来年はもうゼルダの前にスターフォックスは行きます結構ねゲームパッド使ってねいい感じになってきてるんですよ、うん、あでもその前にあのムジラの仮面が出ますんであそうだねムジラの仮面はあれねいろいろこう修正はしたけども、はい、いい感じにねそうですね移植できましたね遊び応えを変えずに ねあの遊びやすくなってますんで、うんうん、前の至らなかったところもこういろいろね手を入れたしそうですね10年の時を経て10年たかった、はい、3日間システムはそのままですしね、はい、そのままです、うんはい、と喋りながら遊べるゲームということで、はい、よろしくお願いします。お願いします。